皆さん、間違い探しクイズへようこそ。今後の最新動画を見逃さないように、チャンネル登録をおすすめします。今回は3箇所の間違いがあります。制限時間は3分です。それでは、スタート。残り10秒です。お疲れ様でした。終了です。正解はこの3箇所になります。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。今後の最新動画を見逃さないように、チャンネル登録をおすすめします。では、また今度の動画でお会いしましょう。